しゃー、あーバレた。よっしゃー、あーバレた。おいでかっ。あ、来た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 。いいね。結構笹意外と強いからまとめて笹持ちながら。そうそう、どうそっからどういけそう。いやもう今のかっこいいじゃん降り方。いやもう今のかっこいいじゃん降り方。くるってな。くるくるって。どれロト出すかね。さっきのデリカの人が支流をやるために上がってんだったら最高だね。こっちやってないから。なるほど。5万持ってこようとしたら2回目に上がったって2回の分を出したってあんまり手にはいない。ね、わかんないやん。これで一匹出てきてくれっていいんだけどな。ルアーなんか落として流れてった。ナイス。あーバレた。
よいしょよいしょ。よっしゃー。このような結構好きでし楽しい。しっかりさせちゃっょ。いいね。た。いいね。僕も24号ぐらいかな。おめでとう。やばい。いい罠。ありがとう。よっしゃー。あー、バレたー。あ、いいよ、いいよ。それでも全然いい。釣れたんだね、釣れたんだね。あおー、やった。でかくね。でかくね。でかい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 。もっと左。でかくね。座って。ナイスナイスナイス。あ、投げた。でかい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 。でかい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 。でかくね。おい、でかっ。私がちょっとあ、ねえか。あ、意外とない。けどいいサイズ。27ぐらいだな。いいやん。ほら。指がさ。近いね。
っしゃー。ちょっとでかい。おー、いいね、いいサイズ。いいサイズだよね。おー、いいね。あらら、まだやった。しっかり食ってる。よし。これはいいサイズ。あ、やべ、血出てる。止血して止血。おお。うわー、逃げちゃった。そこに入った。どっから出てきたかね、もうね。あ、入れる。来た。あ、食え。あ、食った。いいね。釣れてないな。いいね。流れ強くて。アブロのサイズだ。メスっぽいね。いいね。いいね。かわいい。なんか水温下がってきて冷てえよね。おー、気持ちいいね、今の出方は。外れた？ね。めっちゃやる気あったね。メス。かわいい。めっちゃ戻ってきた。時間僕じゃそろそろ終わる？ここやる？やろう。いいね。全然時間見てなかったわ。もう9時50分。結構車から歩いてたよね。うん。けど意外に帰りは早いかんな。
キャッキャックイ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 ッしゃーちっちゃありがとうあーめっちゃ血出てる大きくなれよ大きくなれよしゃあ行こう皮おにぎりうまいでしょ。木いっぱいあったらもうくのは